皆さん、こんにちは。銀座マネカンカーストレーニングスタジオの柴村です。今日はですね、この二の腕のシェイプを行っていきます。気になっている方多いと思いますが、この二の腕をですね、家で早く簡単に引き締めるトレーニングを今回ご紹介していきたいと思います。では早速やっていきましょう。はい、では早速行っていきます。まずはですね、椅子の前側に手を添えていただいて、足を遠くへ置いていきます。その状態から脇肘を少し締めたらゆっくり体を下ろしていきます。そこから腕の力を使って上体を持ち上げていきましょう。肘が90度になるまで体を落としゆっくり持ち上げます。この時ですね、脇が開いてしまいますと肩についてしまいますので、しっかり脇を締めて胸を張った状態で動作を行っていきます。これがきついという場合はですね、膝を曲げてもらって行っていきましょう。でそうすることで負荷を下げることができます。またその際ですね、足で床を押してしまわないようにしっかり腕の力を使って上体を持ち上げていきましょう。で、これをですね、20回3セットまずは目標にして、行ってみてください。でそれが難しい場合は20回2セットでも結構ですので、まずは続けてみましょう。以上です。ありがとうございます。